天皇陛下のとっさの神判断が海外で絶賛されています。天皇は戦前荒人神と呼ばれ崇拝の対象とされていました。荒人神とはこの世界に人の姿で現れた神という意味です。しかし天皇を荒人神とするのは架空の概念だと昭和天皇が自らの神格性を否定し人間宣言を発せられたのは終戦後の1946年のことです。ですがそれ以降も天皇は日本国民のみならず世界中から神様のような存在であると敬われ続けています。その背景には皇室が持つ高貴な人柄と謙虚さがあるのではないでしょうか。そしてそれを象徴するかのような出来事が海外で話題となっています。ある日天皇陛下の警備車両と救急車が鉢合わせるという思いがけないハプニングが起こったのです。その際に見せた天皇陛下の神判断に海外の人々から称賛の声が送られています。今回は天皇陛下が見せた緊急時の判断とその思いを汲んだ日本の警察の驚くべき対応、そしてそれに対する海外の反応をご紹介します。ぜひ最後までご覧ください。救急車と鉢合わせた天皇陛下の衝撃的な判断。2019年9月、天皇皇后両陛下は全国植樹祭にご出席されるため愛知県を訪問されました。天皇皇后両陛下を乗せた車両には会場に向かうまで厳密な警備体制が敷かれており、通行するすべての信号が青になるように操作され、一般車両は通行止めがなされることになりました。沿道には車両に乗った天皇皇后両陛下を一目見ようと多くの人々が駆けつけます。しかしこの時天皇陛下の車列が来る方向からサイレンの音が聞こえてきたそうです。なんと傷病者を乗せた救急車が近づいてきたのです。どんどんサイレンの音は大きくなり、やがてその救急車は天皇陛下の警護車列に追いつきそうになりました。沿道の国民はその光景に冷や汗をかいたといいます。今は天皇陛下の車両が通るから通行止めしているんだよ、この道は通れないから違う道を選ばなきゃ、通行止めしているのを知らなかったのか。ですが天皇陛下の乗った警護車には慌てる様子はありませんでした。そして数人の警察官が道路に出て誘導棒を振り、天皇皇后両陛下の警備車両を道路の左端に寄せるように誘導したのです。すると全ての車両が道路の左端に寄って一時停止しました。車列を先導していた交通機動隊の対応も速やかで、警護の白バイはすぐに救急車の先導に向かい、後ろを走行する救急車に追い越しをするよう促しました。そして無事に救急車が通り過ぎた後、両陛下の車両は何事もなかったかのように車道に移り移動を再開しました。天皇陛下は近づく救急車を見てすぐに道を譲る判断をしたのだといいます。緊急車両である救急車に道を譲るのは当たり前のことのように思えますが、海外からは驚きの声が上がり、この一件はすぐに拡散されることになりました。たくさんの人々がこの様子を SNS に投稿しており、天皇陛下の判断とその思いを汲んだ日本の警察の行動を称賛したのです。我々日本国民からすればそれほど驚くべき出来事ではないようにも思えます。たとえ天皇皇后両陛下が乗った車両だとしても、人命に関わる救急車を無視するわけがないという考えがあるからです。しかし外国に住む人々にはこの天皇陛下のご判断がとても衝撃的なものに映ったようです。その称賛の声を一部ご紹介しましょう。 Oh my God、 皇族が一般人に道を譲るなんてなんて美しい光景なの。自分たちのことよりも国民の命を優先したってことよね。これってすごいことよ。私も日本に住みたいと思っちゃったわ。一国の象徴が人としてあるべき姿を表している。実に素晴らしい。僕の国なら救急車のドライバーは警官によって処刑されることになっただろうね。これはまさしく神判断だね。
1分1秒を争う命がある。両陛下や警備に当たった警察の姿勢は見習わねばならないよ。諸外国では天皇ほどの権威を有する人物の所用は時に一般国民の命よりも優先されることがあるようです。そのため一般車両に道を譲るなんてありえないと、天皇陛下の気遣いと日本の警察の臨機応変な行動に称賛の声が相次ぎました。天皇の思いを汲んだ警察の行動、海外から称賛の声が送られることになった天皇陛下のご判断ですが、実は同様の出来事は過去に何度も起こっています。平成の頃には上皇様と緊急車両が鉢合わせるハプニングが起きました。上皇様が診察のために東大医学部附属病院を訪ねられ、診察が終了して皇居に戻られる時のことです。その途中、上皇様を乗せた車両と救急車が鉢合わせしてしまったのです。このままでは上皇様の車列と救急車が同じタイミングで半蔵門交差点に入ってしまうことになります。ですがその時、交差点の近くにある麹町警察署の警察官がとっさに道路に出て上皇様の警護車両に協力を要請しました。救急車を先に行かせます。そして交差点の中に入り誘導を始めたのです。上皇様を乗せた車両はすぐさまこの誘導に従いました。車列を誘導する交通機動隊もすぐに対応し、白バイを先頭にして内堀通りでは車列は一時停止。交差点に入った救急車は想定外の状況に戸惑ったようですが、そのまま走行を続け無事事なきを得ました。警護車列はその後何もなかったかのように走り出し、上皇様は沿道の人々に微笑みを浮かべながら手を振り皇居へ入っていったといいます。半蔵門交差点は皇居のすぐ近くであり、診察が終わったばかりである上皇様のお体の状況を考えると、数分であれば救急車を待たせる判断をしても不思議ではありません。ですが天皇家では救急車などの緊急車両と鉢合わせた場合は、どのような状況下にあっても人命救助を優先させる方針をとっているようです。また別の時は国会の開会式に向かう天皇陛下の車列が緊急車両と鉢合わせする事態に遭遇しました。桜田門を出る直前に緊急車両のサイレンが流れてきたのです。この際、天皇陛下は行動に出るのを中止して緊急車両を先に行かせる判断をしたそうです。警護に当たっていた警察はこれに従い、救急車が通り過ぎるのを待ちました。天皇陛下の警備は分単位で綿密な計画が立てられていますが、このようなハプニングに見舞われ計画に狂いが生じても、すぐに立て直し陛下の警備を全うしました。このことから日本の警察の警護レベルの高さも海外では称賛の的となっているようです。しかし日本の象徴である天皇家がなぜこれほどまでに緊急車両の走行を優先するのでしょうか。日本の道路交通法第40条では緊急車両への対応がこのように明記されています。交差点またはその付近において緊急自動車が接近してきた時は、緊急自動車を除く車両は道路の左端によって一時停止しなければならない。天皇陛下や上皇様が救急車などの緊急車両を優先するのは人命優先だからというのももちろんですが、天皇であっても国民と同じく法を守るという点を重要視しているからだとされています。天皇陛下の車列が公道を通行する際に信号が青になるよう操作されているのも、警備のしやすさや安全のためだけではなく、天皇陛下でも信号を守って走行されるというお姿を国民にお示しになるためなのです。このような天皇陛下と日本の警察官の行動は諸外国の中でも特にタイで注目されたようです。タイでは王族の車両が公道を通行する際は警察が道路を完全に封鎖するといいます。しかも公道のみならず、その道路の上にある立体交差と高架高速道路まで通行止めにし、朝や夕方など混雑する時間帯でも王族が通行することが理由で利用できなくなるのです。
さらには王族の車列が走行するため、サイレンを鳴らしている救急車が警察によって停車させられて、搬送に支障が出てしまったこともあるそうです。この件にタイ国民は不満をあらわにして、警察の対応を批判しました。このような出来事から、いかに日本の天皇家が世界の中でも特別な方針を持った皇族であるかが伺えます。日本の警察の優秀さとアメリカとの比較。天皇家のみならず、日本の警察の優秀さも海外では広く認知されています。特に日本の警察官は銃を携帯していても、発砲に至るハードルが最も高いと言われています。発砲の前に威嚇射撃が必要であったり、仕方なく発砲した場合は、後から本当に発砲する必要があったのかと国民から批判をされたりすることがあるからです。そのため、凶悪犯に丸腰で対峙しなければならない危険なシーンも起こりえます。それにもかかわらず、日本の警察は凶悪犯罪の検挙率が世界トップレベルなのです。さらに日本の警察は、その勤勉さと清廉性が海外で高い評価を得ています。世界的に見て、海外諸国のように賄賂が蔓延していたり、警察官による暴行事件が多発したりするようなことがなく、不祥事が少ないのです。アメリカなどでは、白人の警察官が黒人に暴行するなどの行動があり、社会問題にもなっています。日本の警察でこれほどまでに不祥事が少ないのは、規律を遵守する日本人の国民性や、警察官に対して厳格な教育がなされていること、そして国民の警察を見る目が非常に厳しいことが理由として挙げられるようです。アメリカでは、とあるドーナツ店に制服の警察官がパトカーで来店すると、ドーナツとコーヒーが無料になるキャンペーンが行われたことがあるといいます。店にとっては強盗対策にもなり、警察官は無料で飲食ができて好評だったそうですが、日本でこのようなことが発覚すれば、すぐに批判を浴びることでしょう。それだけ日本では、警察に規範の高さが求められているのです。最近では、日本とアメリカの警察の違いを実体験から比較したとある黒人男性の動画が話題になりました。その動画で男性は次のように訴えています。日本の警察の素晴らしさを外国人はもっと見習うべきだよ。サービス、プロ意識、マナーなど世界中の警察のお手本になるものがいっぱいある。この男性は日本の渋谷でライブ配信をしていた時に警察官から職務質問を受けたのです。その様子はライブ中継されており、視聴者からは黒人に対する人種差別なのではないかとコメントされ、海外で炎上する事態になりました。しかし、当の男性はこれを否定しています。僕の出身地のジャマイカやアメリカでの経験と比べれば、日本の職務質問なんて全く問題ないことだよ。手荷物検査でも、日本の警察官は全く威圧的な態度ではなかったしね。対してニューヨークの地下鉄で白人の警察官に道を聞いた際、彼はその白人警官から冷酷な目で見られたといいます。その目は明らかにレイシストが差別対象を見る時の眼差しで、男性は命の危険さえ感じたそうです。そのような経験から比べれば、日本の警察官は職務質問が終わればすぐに解散し、終始礼儀正しく差別用語を使うようなこともありません。この男性の動画には日本社会を称賛する多くのコメントが寄せられることになりました。日本人は規律を重んじる、天皇から警察、国民に至るまで例外はないんだ、これぞ真の先進国の姿だよ。皇室の車の裏話と若者のイメージ。そんな日本の警察が守る皇室のお車には、実は複数の種類が存在していることをご存知でしょうか。ご公務での移動でご乗車になる菊の御紋がついた高ナンバーと、私的な行事で乗られる品川ナンバーの2種類の車両を使い分けているのです。昭和から平成に身代わりした時、上皇様は専用に開発された大型リムジンご両車について、特別な装い感が強く国民との隔たりを生むのではないか
とお考えになったそうで、皇太子時代に使用されていたセダンをそのままお使いになりました。上皇様の大型リムジンご両者を普段使いされないというお考えは、令和の天皇陛下にも受け継がれています。平成以降は、大型リムジンのご両者は、国家行事や皇室の重要な儀式の際に使われ、セダンのご両者は、国体へのご出席などのような、公的なご公務の時にご使用されるようになったのです。ちなみに、車種の選定は宮内庁が指示する特別な仕様となっています。車両の調達は条件に一致したメーカーのトヨタ自動車から行っているそうです。トヨタが設計したご両車であるセンチュリーロイヤルは皇室専用車で一般販売はされていません。高ナンバーのセンチュリーロイヤルは4台あり、それぞれ高の下に数字が記されています。高1は両陛下専用のもので、高3と高5は国王や大使などの国賓を送迎するときに使用されます。高2は葬儀などで使われる寝台車で、高4は欠番です。その一方で、旅行や行事の際にご使用になる品川ナンバーのお車は宮内庁で特別車と呼ばれており、ご両車と分けて呼称されています。この他に内定皇族の愛子さま用で品川ナンバーのミニバンもあり、ご通学や天皇ご一家のお出かけなどの際に使われているそうです。公務で使用するお車一つとっても、日本の皇室がいかに国民に寄り添われているかがうかがえます。緊急車両と遭遇した時は道を譲り、自らも法治国家の規範となる姿を国民に示す日本の天皇家。その日々の振る舞いや行動の中に、諸外国の人々から一心に敬愛を集める理由があるのではないでしょうか。そんな皇室は日本の若者たちからも支持を集めているようです。被災者を励ましている場面など身近に感じる時もあるけど、手の届かない遠い尊い存在、そんな人たちが道を譲るのって本当はすごいことなのかも。天皇陛下は国の象徴ですが、国民に寄り添ってくれる人格者です。天皇制はいらないと主張する人もいますが、陛下がいるからこそ日本の歴史は語れるのであって、そういう意見を悲しく思います。このような好意的な意見が寄せられました。海外の反応。天皇陛下が緊急車両に道を譲ったことに対して、海外から様々な反応がありました。その一部をご紹介します。僕の住んでいる国では絶対に見られない光景だ。素晴らしい対応に感動したよ。天皇陛下、警察、国民すべてがワンダフル。これが日本の良さなんだ。今の上皇皇后が皇太子妃の時、車列を通り過ぎるのを待ってる救急車を見て、皇太子妃は先に救急車を通すように指示したんだよ。それが今も引き継がれているんだね。雲の上の存在でも緊急車両には道を譲る。これが日本の天皇なんだね。だから世界中から尊敬されているんだと実感したよ。緊急車両に道を譲るなんて当たり前のことではないかな。いくら偉いとはいえ、人命救助が最優先だよ。天皇陛下は当然の行動をしただけだ。僕の国なんかじゃ、最近は一般人でも救急車に全く道を譲らない人もいるからね。人としてありえないよ。日本の天皇の判断はいろいろな国の王族に見習ってほしいよ。いかがでしたか？今回は天皇陛下の緊急車両に対する神判断についてのエピソードをご紹介しました。警察も天皇陛下の思いを汲んで臨機応変な対応を行い、その警護レベルの高さが海外から評価されているようです。我々日本国民も同様に、有事の際でもモラルを忘れずに行動をしたいものですね。それでは今回の動画はこれで終わります。ご視聴ありがとうございました。